ご視聴ありがとうございます。ちもちもです。過去動画を漁りました。多摩モノレールです。多摩センター高畑不動立川南立川北多摩川上水上北台駅を走ります。利益が出る路線だったのに、借入れ金の返済ができずに赤字となっていました。東京都が、借入れ金を返して、利息がなくなったら、黒字化したようです。税金の投入のため、経費削減も頑張られたようです。経営安定化計画が、うまくいったようです。サンリオピューロランド、多摩動物公園、西武ドーム、昭和記念公園が沿線にあります。割引チケットが販売されています。その他、ワイン列車、ビール列車といったイベント列車も走っています。上北台駅から先は、箱根ヶ崎駅に延伸する計画があります。多摩センター駅から先は、町田へ延伸する計画があります。多摩エリアの縦方向の移動にとても便利な多摩モノレールです。これからも、頑張ってほしいと思います。ご視聴ありがとうございました。